こんにちは。今日はセントラルモータースさんに来てます。また車が壊れたって？そういうわけじゃないですね。今日はね、ちょっとね、面白いことを考えてますんでね、ちょっと寄ってみましたよ。ちなみに僕の車、あの黄色いの、あれ錆び取るわけじゃないですから、錆び加工ですから。では今日は見えてきた、これバギーちゃんです。これをね、手に入れまして、セントラルさんで動くように直してもらおうと。でね、私ね、これを選挙カーにしようと思っています。選挙カーならん、選挙バギーできるかな。普通ね、選挙カーって言ったらこんな感じね、この青色とかなんかね、黄色に塗って、私黄色がカラーなんで黄色にしてみたいなと思ってます。ヨウさん、僕これを選挙カーならぬ選挙バギーにしたいんです、うん、ちょっと作ってください。そうですね、できる範囲で、はい、やってみようとは思います。スピーカーがいると思うんです、うん、この辺ですかね。そう、つけるとしてもそこですね、こうね、こうするとこう、バッテリー持つんですかね。だいたいね、選挙会やるときに言われるのがバッテリーのことを言われるんですよね。こう喋りながら走るってことですか。そうです。であれば、まあ、そのエンジンがかかってるんで、そこから電気を供給はできると思いますけど、エンジンを切ってやると、すぐ上がったり。そうですよね。だけどエンジンかけっぱならいいってことですね、うんうん。これ多分あの日本で初めての試みになるかと思います。セントラルモーターさんの腕が鳴りますね。とりあえず現状動かないの で、 そうです、ね、はい、動くところまでやらないといけないですね。動くになってからですね、うん、よろしくお願いします。お願いします。次回は選挙管理委員会に行ってきます。 OK 出るかな。しみチャンネルのチャンネル登録どうぞよろしくお願いします。